はいどうもこんにちは、ゆいです。今回は昨日29歳の誕生日を迎えたので、これまでの人生をちょっと振り返ってみて、ぶち抜いた成果を出すためにはどうすればいいのかについてまとめていきたいと思います。5月の29日に誕生日を迎えて、自分は29歳になったわけですけど、30歳を目前にしてついに自分もここまで来たかってしみじみと感じていますね。0歳から10歳までの10年間は、まあほとんど記憶がないので、早いかどうかもわかんないんですけど、ただ少なくとも10歳から20歳までの10年間と比べたら、20歳から30歳までの10年間ってもう圧倒的に早いですね。多分この動画を見てくださってるあなたも、10歳から20歳までの10年間と20歳から30歳までの10年間を比べたら、絶対に後者の方が短く感じてると思うんですよね。これってなんでなんやろうってちょっと言語化して考えるのって、まあ難しいんですけど、自分が思うに10歳から20歳までの10年間って目まぐるしくいろんなイベントが訪れて、目まぐるしく状況が変わっていくじゃないですか。10歳から12歳は小学校、そして13歳から15歳は中学校、そして16歳から18歳は高校、そして19歳から20歳までの間は大学生ですよね。こんな感じで3年ごとに人間関係もライフスタイルも全てが変わるんですね。しかも10歳から20歳って一番多感な時期で、一番自由が与えられてる期間なんで、学校で勉強もするし、学校が終わったら部活もするし、クラブチームにも行くし、そして恋愛もするし、カラオケも行くし、ボーリングも行くし、小中高大っていろいろステージが変わっていくだけじゃなくて、それぞれのステージの中でもいろんなイベントが発生しやすい状態にあるんですよね。一方で20歳から30歳までの10年間って、20歳、21歳、22歳まではまあ大学生なんですけど、23歳からは普通に高校を卒業して、普通に4年間の大学を卒業したらもうそこから社会人になりますよね。なので23歳から30歳まではまあ普通はサラリーマンみたいなことをしてるわけですよ。この20歳から30歳までの10年間がなんでこんな短く感じてしまうのかって言ったら、さっき言ったのと全く逆で、いろんなイベントが発生しにくくてマンネリ化してるからなんですね。23歳以降はほとんどの人は社会人になってますって言ったんですけど、ほとんどライフスタイルって毎日固定されてないですか？毎日朝の6時に起きます。でちょっと準備をして電車に乗ります。で会社に着いて仕事をします。で会社が終わったらその後ネットリックスとか見て、でビールとか飲みながら寝ますみたいな。でこういった毎日が明日も明後日もし明後日もずーっと続いていきますよね。たまに友達と旅行に行ったりとか、家族旅行に行ったりとか、そういうこともあるかもしれないんですけど、めちゃめちゃ稀なイベントですよね。なので基本的には普通の社会人っていうのは同じような毎日が永遠にループされるわけなんですよ。そうなったら何が問題かって言ったら、思い出に全く色がつかないんですよね。だってさっき言った朝の6時に起きて電車に乗って会社に行って、で会社が終わったらちょっとアフターなんかビール飲んだりとかしますみたいな、このワンセットをカラー A だとすると、毎日毎日これが繰り返されてると人生カラー A しかついていかないんですよね。一色なんですよ。それと比べたら10歳から20歳までの10年間って、もう中学時代のあらゆること、高校時代のあらゆることで、大学時代のあらゆることみたいな、もういろんな色がついていくわけですよ。だからこそこの色がいっぱいついた分だけ長く感じるんですけど、社会人になってからの10年間って一色しかないので、3年前も5年前も7年前も区別がつかないわけですよね。人生が彩って、色ごとに厚みが生まれるとしたら、10歳から20歳までの10年間っていろんな色がついていくので、どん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 厚みが生まれていくんですね。でも一方で社会人の場合は一色しかないので、もう厚みがほとんどないわけですよ。この厚みの幅が時間を表すとしたら、それは社会人になってからの10年間ってもう短く感じるよねってことなんですよ。これは老後についても同じようなことが言えて、65歳から75歳までの10年間ってもうめちゃめちゃ短く感じると思いますよ。朝の4時に起きて散歩をして、 NHK を見て、でゲートボードをしてみたいな、そういった毎日がずっと続くわけじゃないですか。この老後についてもほとんどの人は同じようなことを繰り返す一色の人生を歩むことになるので、めちゃめちゃ短く感じるってことですね。本題からそれまくるんですけど、こんな感じで日常生活の中でこれなんでなんやろうみたいなことに出くわしたときは、絶対にその理由を考えて言語化する努力をしてみてください。自分の頭で考えて全て言語化しようとする癖がある人っていうのは、どんどん思考力が高まっていきますよ。それが正解かどうかはさておいて、考えること自体めちゃめちゃ楽しいし、頭もきたまるので、皆さんもぜひやってみてください。早く本題に入らないと長々と何の話をしとんねんって怒られてしまうので、早速ここから本題に入っていきます。自分のこれまでの約30年間を振り返ってみて、圧倒的な成果を出すために必要だったことっていうのは何やったかって言ったら、やっぱりたった一つなんですね。それは何かって言ったら、孤独になることなんですよ。これは Twitter でもこの YouTube でもずーっと言ってきてることなんですけど、やっぱりこれが一番でかいなと思うんですよ。例えば自分は大学受験の時なんかは、学校が終わって、でサッカーの部活があって、でその後に東進衛生予備校に行くっていう風な生活習慣をやっていたわけですけど、自分と同じ部活に入っていたサッカー部の人たちなんて、部活が終わって
終わってもやっぱりずーっと部室でべちゃべちゃ喋ってるし、校舎の周りを3周走り終わった人からもう帰ってもいいっすよっていう時も何回もあったんですけど、そういう時もやっぱりべちゃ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 喋りながらタラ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 走ってるんですね。つまりいつ何時もべちゃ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 喋ってずーっと群れてるわけですよ。自分も含めてサッカー部の中で成績が良かったやつっていうのはもうそういう外周なんかはパッパパーンってすぐに終わらせて、すぐに予備校に行ったりとかすぐに家に帰って勉強してたんですね。一人たりとも決して群れてるやつなんかいなかったです。予備校に行ったら行ったらで教室の外でベラベラ喋って群れてるやつっていますよね。そんなやつの中に成績が良かったやつなんて一人もいないですからね、マジで。常に成績の上位に行くやつっていうのは絶対に黙々と一人で勉強作業をしてるんですよ。大学院の研究の時も同じでしたね。研究成果を出すのが早い人、論文を書くのが早い人、修士論文とか学士論文を書くのが早い人、そういう人は絶対に一人で黙々と研究してずーっと論文執筆に取り組んでましたよ。研究室とか学食でベラベラ喋りながらブレてるやつに成果を出してる人間なんて一人たりともいなかったです。だからこそアメリカのラスベガスとかカナダのモントリオールとかタイのチェンライで論文発表することができたし、最終的に成績優秀と認められて日本奨学金機構の返還免除が100万円分認められてますからね。別に自分が頭がいいとか悪いとかそんな問題じゃないんですよね。いかに一人の時間を作って集中をして作業量をこなすかだけなんですよ。就職活動の時だって周りの大学院生たちがわちゃわちゃと学食とかに群れている間に自分は一人で淡々と ES を書いて、淡々と面接に行って、淡々といろんなインターンに参加してました。だからこそ外資系のコンサルティングファームとかテレビ局を中心に11社のインターンに参加することができてるんですね。就職活動中にいろんな仲間ができましたけど、やっぱりいい会社から内定をもらってる人っていうのは淡々と孤独になって淡々と作業をこなせる人ですね。就職活動においてもやっぱりわちゃわちゃ群れているやつの中でめちゃめちゃいいところから内定をもらってるやつなんて自分は一人たりとして見たことはないです。社会に出てからの副業に関しても全く同じことが言えます。会社の仕事が終わった後、ダラダラと誰かと喋ってたりとか、カフェに行ったりとか、飲み会に行ったりとか、そんなことをやってる奴の中で成果を出してる人は自分は誰一人として見たことはないです。成果を出す人っていうのは、やることが終わったら群衆から離れて孤独になって、そしてひたすら自分の世界に入って作業をこなすんですよ。一回あなたのスケジュール帳を開いてみてください。そのスケジュール帳が黒ければ黒いほどあなたは成功から遠ざかってます。自分なんかは行動を始めてからの約1年間なんかスケジュール帳はもう真っさらですからね。ほんまに真っさらですよ。一切友達との遊びとか旅行の予定なんか入ってなかったですからね。もう新品かっていうぐらいに真っ白でしたからね。会社の前、会社が終わった後はブログを書いたりとかプログラミングの勉強したりとか、もうかっちりとルーティンが決まってたんで、もう延々とそれが毎日繰り返されるわけですよ。会社員時代も常に一人の時間を作って孤独になってたので、正直同僚からはあいつなんやねんとかめちゃめちゃ変なやつやなっていう風な陰口みたいのは叩かれてましたよ。でも自分からしたらそんなんマジでどうでもよかったんですよね。逆にこの大変な時代にノーノーとよくそんな思考を停して何もしてられないでいるな、逆にお前らがなんやねんと思ってましたからね。自分は当然飲み会なんかは全部断ってたし、同僚とも一定の距離をずっと保ってたんで結構冷たい目線で見られることはあったんですけど、マジのマジで人生を変えたければこれぐらいして一人の時間を作らなければいけないんですよね。あなたが甘すぎるんですよ。ここまでで自分はこれまでの人生とにかく一人の時間を作ってぶち抜いた成果を出してきましたって言ってきたんですけど、そんな人生楽しいかって思う人がいるかもしれないですよね。でもそんなことは心配しなくてもいいんですよ。確かに孤独の時間を作って作業に集中してる間はそんなにいっぱいの友達はできないんですよ。でもちゃんと行動を始めたら、その行動しているプロセスの間で、そして自分がたどり着いたその先でちゃんと仲間ができるんですよね。確かに自分は行動を始めてから会社の人間とか地元の人間とか恋人とかとめちゃめちゃ疎遠になりましたけど、でも行動しているプロセスの間で Twitter 経由とかでめちゃめちゃ友達ができましたからね。それで今海外にいるわけですけど、この海外でもやっぱり似たような思考の人が多いのでめちゃめちゃ友達できてますからね。ちゃんとこれは声を大にして言いたいんですけど、友達作りっていうのは行動しながらそのプロセス、そして行き着いた先で作るもんなんですよ。なぜならば行動してる最中、そして行動し終わった先にいる人たちじゃないと価値観とかが全く合わないからですよ。普通に考えてみてくださいよ。学校とか部活とか、あとは大学院の研究室とか、これって無謀から勝手に集められた集団でできてますよね。なのでこの学校のクラスとか研究室のメンバーとか、この外部から勝手に決められたメンバーの中で無理くり友達を作らなければいけない
ないっていう状況がずっと続いてたわけなんですよ。そんな外部から強制的に集められたメンバーの中で本当に自分の価値観の合う人、考え方が合う人、本当にずっと森になれる人なんてほとんどの確率で見つからないですよ。もちろんそういう学校の中で親友も見つかったみたいな人もいるかもしれないんですけど、でも普通に考えて確率論的にやっぱり行動してる最中とか行動した先に会った人の方が価値観が合う可能性ってめちゃめちゃ高いんですよね。おそらく小中高大で出会った人間の約もう 9.9 割ぐらいはもうほとんど連絡取ってないんじゃないですか。てか絶対取ってないですよね。多分今も連絡を取ってる人ってまあ人によるかもしれないんですけど、正直5本の指ぐらいに入るんじゃないですか。小中高大とこれだけいろんな人と会ってきたにもかかわらず今連絡を取ってる人って5人ぐらいって考えたら、それだけ無駄な交流があったってことだし、そこで友達作りなんかしなくてもいいってことです。だからぶち抜いた成果を出したければ遠慮なく孤独の時間を作って遠慮なく作業をすればいいんですよ。そうやってちゃんと成果を出して行動してる間に自分の価値観と合う人、ずっと森になれるような人が必ず出会えますから。これはまだ行動してない人には分からないとは思うんですけど、行動してる人やったら絶対ね分かってくれると思いますね。行動してないなんとなく過ごしていたサラリーマン時代よりも行動を始めてからの方がなんか気軽に喋れる人、あとは本当に自分のことを理解してくれる人と出会ってないですか。だからこそ孤独になって作業ばっかりする人生なんか楽しいのかっていう人は間違ってるわけですよ。それはもう自分が証明をしています。だからこそ繰り返しになりますけど、周りの目なんか気にせずに遠慮なく孤独の時間を作って作業してください。会社の人間関係とか学校の人間関係マジでどうでもいいです。行動を起こして、行動を起こしてる最中に出会った人間と仲良くしてください。心配しなくても行動を起こした先にはワンピースのルフィみたいにゾロが来て、サンジが来て、ナミが来て、ウソップが来てみたいなめちゃめちゃ優秀なめちゃめちゃ濃い人脈がどんどんできていきますから。今回は自分が29歳になりましたっていうことで、これまでの人生を振り返ってみて、とにかく孤独の時間を作ってぶち抜いた成果を出してきましたっていうことを話してきました。過去を振り返ってみたら、自分がぶち抜いた成果を出してる時っていうのは例外なく一人になってました。サッカーで成果を出した時はひたすら一人でリフティングの練習をしてました。東大に受かった時はひたすら一人で受験勉強してました。大学院で研究が評価されている時、ひたすら一人で研究をして、そして論文を執筆してました。社会人になって2億円稼いだ時はひたすら一人で動画を作ってました。短期間で圧倒的な成果を出したければ一人の時間を作ってください。とにかく孤独になってください。一人になりたくない、友達と遊びたい、恋人とイチャイチャしたい、そう思ってる人はぼちぼちの成果で、ぼちぼちの人生で妥協をしてください。それでは今回の内容はこれで以上になります。今回の内容が少しでもいいと思ったら高評価とチャンネル登録と、そしてその横にあるベルマークを押していただけるとモチベーションにつながります。それでは今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。次回もよろしくお願いします。最近 LINE 公式を大型アップデートしまして、最短で経済的自立を達成するための6つの豪華特典をプレゼントしています。個人でファイヤーを目指す動画講義50本付きの1年分のメルマガ配信のプレゼント、たった1人で月数百万円以上を実現する約50分のコンテンツビジネス講義のプレゼント、行動開始1年半で月2億円以上を達成した全過程をまとめた限定記事のプレゼント、250本以上の YouTube 動画から厳選した動画集のプレゼント、90分以上にもわたる個人で100万円以上稼ぐ戦略を解説した動画講義のプレゼント、そして最速で副収入月10万円を達成するウェブ制作とウェブマーケティングの4日間にわたる無料講義のプレゼント。今 LINE 公式にご登録いただいた方にはこの6つの豪華特典をプレゼントしているので、概要欄からチェックしてみてください。